かこかこかこちゃんかこちゃんおいで。かこあれここにいた。あれここにいたよ。上にいると思ってた。涼しいからこっちな。ほら出てるよ。本日のお昼ご飯は手作り料理と、シーフードカレーとサラダ。これは、酢胡椒の醤油とみんな待ってくれてます。もう食べてるね。あ、これかわいいね。食べたんだ。これネギ出てるね。いい子だね。かこじゃねえ。麦。かわいいよ、麦ちゃん。頑張って育って。すっかりもう強い毛が生えてて。足ほら、足持ってね。よし、ほら、この肩。おお、こと。よいしょ、よかったね。麦。我が家の子たちは、みんなこうやって、なんかこう、ずっと、行くよねっていう感じの声を聞かせて、育ってます。ね。
何やってんの？あなたも？はい、墓掃除おはようみんな。面白いね。やばい。掃除していい？ご飯食べておいで。